新聞紙を42回折ると月まで届くよ。どうも皆さん、こんにちは、やろびです。はい、というわけで建築はできない、ネタがないということで、クソつまらない動画を撮っていこうと思います。つまらないって失礼やな。どうなるか分かりませんけど、動画撮っていきたいと思います。はい、ということでこちらのスキンに着替えてまいりました。ということでやっていきたいと思います。大体ご想像つくと思いますが、とにかくソロ楽しんでやっていきたいと思います。よろしくお願いします。僕のチャンネルは日々ためにもならない動画をしますので、お気に召しされた方だけチャンネル登録よろしくお願いします。それではやっていきましょう。レッツゴー。よし、花粉症で鼻がズルズルやったら申し訳ございません。ということでやっていきましょう。そう、これゴリラでやりたかった。これパルクールでこれ登れんのか、これ木。あ、登れた。ちょっと待って、登れるじゃないか。ということでやっていきましょう。これやりたかった。ちょっと待って、いろいろとおかしい。登れ。これはおもろい。よもや。はい、というわけでビクロイトレードでしょうか。とりあえず私はゴリラでこのマップを駆け巡りたい、ただそれだけの動画になっております。はい、オチは見えたところで、そこのあなた、ブラウザバックしないでくださいね。ビクロイ取れるかもしれませんのでね、よかったら見ててください。やってらっしゃい、見てらっしゃい、ということでやっていきましょう。いかちー、ゴリラスキン。いやもう単純なこの企画が思いつかなかった。人間カエル動画以来のゴリラスキンをまとっておりますけどね。いや、マジでパルクール似合うでしょう、このスキンは。衝動かぶらんといて、本当に。クソインキャプレイかましていきたいっすね、これ。マンジピーポー、オンザピーポー、バイザピーポーということでやっていきましょう。いや、バグレということで。よーし、やっていきましょう。バグレベルのエイムさえあればね、なんとかこれはビクロできるでしょう。立ち回りこそ全てということで、このゴリラスキンでマンジピーポーでやっていきましょう。いやー、本当に衝動的さ一人ということでね、なんとかやっていきましょう。はははは、駆け巡り語るくせよ。いや、めちゃめちゃいい。ちょっとおもろなってきたじゃないですか。いや、どうなるかと思ったんですけど、木に登れるのは熱すぎる。おい、なんかね、ダメージ音がね変わっててね、ダメージ音が変わってなんか気持ち悪いですよね。合う人と合わない人がいるんちゃいます。あとストライカーが若干強くなってきます。おい、ほらこれよ。ってことでアンチ遠すぎますね。ちょっとさっきアンチ行って木の上からバチコリと眺めたいですね。ワンチャン拳でもいける説。はい、ショットガンで無理やりネジ伏せていくスタイル。うわ、危ねえ。勝ち申し演出がないですけど、とりあえず。いや、ちょっと面白くなってきたぞ、これ。これ、ちょっと、駆け巡る感じいいっすね。しっかりとゴリラちゃんが銃を持っていきますけど、人間かやれということで、クソインキャブブかましていきましょう。このねじれたでかい木ならね、登れるんですよね。しっかりと。え？登れるって言ってんだ、バカだね。登れへんやんけ。これよ、これ。なんか4人でゴリラスクワットやりたいっすね。これめちゃめちゃおもろいと思う、ゴリラスクワット。いかちすぎる。いいっすね。純粋が聞こえますけど、この建築できないシーズン、ダブルキーはちょっとヤバみちゃん。荒野を走るゴリラ。めちゃめちゃいい、これ。いいっすね。いいよな。ってことで、こいつらを待ち伏せしますか、あのねじれた木の上で。インキャムーブかましますか。登れた。人間帰れ。これ最強の立ち回りじゃないですか。人間帰れ。不穏な時間が流れておりますが、しっかりと立ち回っていきたい。木があるとこ僕の時代ということで、さっき撃たれなければ大丈夫。これも動画の笑いどころも終わったんですけど、行くぜ。と割られたんや、心臓。
おぶねー。よし、いいですね、いいですね。まずは1キル、3キルか。やっていきましょう、ちょっとアンチがいい。こっちぐらいの山を目指しましょう。人間帰れ。ドンキーコンが街荒らしてますから、ね。うわ、戦車の音してる、やば。さっきあっち行こう。さすがに現代兵器には勝てねえ。えぐ、やばいやばいやばい、やってることえぐい。戦車は強みちゃん。怖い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 。ねじれてる木この辺ない？ないないない。うわ危な。あっちで、あっちはあっちで戦車いるやん。死ぬっぴ死ぬっぴ。ねじれてる木くれ。ねじれてる木。中まで行こう。意外とねじれてる木ってあそこしかない。みんな直立不動やん。戦ってられねえぜ。マジで戦車は無理。この直立不動の木は、登れないですよね。さすがに。登れないね、やっぱり。いやー、紫軍団欲しかったな。危ねえ、エイムで語っていく。ちょ、やばいやばいやばい。頼む頼む。バグれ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 。うおほほほほほ。走るゴリライカチェリーだ。やばい、この辺の木って、種類が、やばいやばいやばい。横断歩道失礼します。やばいやばいやばい、重災害する。あー、アンチ的にねじれてる木がないっぴ。上に隠れて人間帰りしたいんやけど、こんな登れないよね。しかもバウンティされていく。早々とやられちゃった方がオチ的には面白かったんじゃないこれ。どうしよう。あー、ダメージ食らう。一点食らうよねそれ。めちゃめちゃ車徘徊してるし。うわっ逃げ帰れ。やばいな、アンチ的に木の上に登れんっていう最悪の、最悪やな。でもこれワンチャンバレなくない？緑。いやでも走り回って倒すからこそかっこいい、ワンチャン。どっちに振り切るべきか。隠れるとこがない。やば、やば。やば、やば。やば、やば、やば。バグれ、バグれ、バグれ、バグれ。いや、この回復量はヤマミちゃん。なんでそんな、いや、バーストとか強えねん。デカポーもらって、ミニポーももらって、しっかりとゴリラムーブしていく。ちょっと待てよ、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 待てよ。めちゃめちゃ純正してるけどさ。やばいやばい、あと4人隠れるところほど違うもないんやけど。バグレベルのエイムをここで締めていくか。見つからないで行くべきか。戦車がいるっぴ。結局こういうムーブになるよね。なるよね、なるよね。どうしよう、あの戦車一括するやろ。あと5、あと3人の方どっかそれ隠れるよね。やば、戦車。戦車対ゴリラ？キングコング？やばいやばいやばい。登れる気がないから意味がないっぴ。結局喜んで使ってた最初だけ。やべえ。やべえ。逃げ帰れ。帰れ。人間帰る。怖い怖い、戦車。いやいや、もうええて。戦車の体勢がバッチリだやつ。イカチ、あの人は見えてる。あともう二人どこ？イノシシちゃん、イノシシちゃん、お願いします、勝たしてくれっぴ。絶対これ後出しジャンキーが強いからね。立ち回りこそ全て。大飛行。やばいやばい、マジでえぐい。もう肉の HP は5しかない。フロッパーある、フロッパーある。パルクールで頑張れ、パルクールで頑張れ。オッケーオッケー。
ッケーオッケーああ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 チャンネル登録お前よろしくな。いやそもそもアンチに入ってくれないとダメなことに気づいた。右下にアンチが入ってくれないとねじれた木に登れない。やっていきましょう。ゴリラの恐ろしさを見せつけてやる。いい感じ。よしよしいい感じいい感じいい感じ。クソインキャブームかませてる。最後はちょっと戦わずに静かにしとこうかな。オッケーオッケー。なんで登られへんの？あの上立つ。静かにしとこう。これは最後までいけそう。絶対わからん。やばいやばい、これ壊しやがって、マジで気壊しやがってよ。やばいやばいやばい。 OKOK、 ドキドキしてきたぞ。必死すぎる。皆さんよかったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。すいません、今日はダラダラの動画で。皆さんよかったら次の配信か動画でお会いしましょう。またのブラザー、センキュー。